こんにちは、今日はダイソーさんのエアブレンドっていう糸を2色2玉ずつ4玉使って、二重巻きのスヌードを編んでみました。で、色の方なんですけども、こちらね、グリーンの方が、カラーナンバーが AR に C グリーンという色になります。バーコードですね。でもう一つの方が、カラーナンバーが AR6 オータム。こういったね、ちょっと色がね、いろんな色が混じったグラデーションの糸になっています。こちらを使って編みました。で、色の方、材質の方なんですけれども、アクリル 46% にポリエステル 37%、ナイロン 10% にウール 7%。で、1玉が約 30g で約 100m あります。で、今回私は2本取りで編んでいったので、かぎ針のこの太いね、10号で編みました。で、10号で2本取りで10号で編んだんですけれども、1本取りの場合ですね、この1玉1本取りの場合はかぎ針8号が目安になっています。で、どういったものを編んだかって言いますと、もうすでにちょっと編んでしまってるんですけれども、はい、こちらが実際に編んだものになります。出来上がりのサイズはこのね、今回ね、縁編み、片側だけに縁編みを入れてみました。で、縁編みのこの、長いところですね、この一番長いところまでで、だいたい16センチぐらいあります。16センチから17センチぐらいになるかな。かなり伸びますので、サイズはね、何センチか、1、2センチは余裕で変わっちゃうかなと思います。で、1玉が 30g なので、こう割とね、目を詰めて編んでいるんですけれども、4玉しか使っていないので、120g ぐらいしかないので、とても軽くて二重巻きにしても肩が凝ってしまうようなことはなく、暖かく使っていただけるかなと思います。で、今回ね、編み方なんですけれども、これね、全部引き抜き編み、筋編みの引き抜き編みっていうのかな、日本で言うとっていうのもおかしいですけれども、キャメルステッチっていう編み方で、この編み方は今回私は、引き抜き編みで編みました。でも、細編みでも中長編みでも、同じ編み方でキャメルステッチって言うみたいですよね。よくスヌードなんかを編まれる時にかぎ針で棒針のように伸縮性のあるね編み方をする時に編む編み方かなと思います。なので、私は輪っかにしてねぐるぐる編みましたけれども、往復編みになっています。ぐるぐるずーっとね編んでしまうと筋編みになってしまうんですけれども、往復編みで編んでいます。で、ちょっとね、この縁編みを今回入れてみたんですけれども、この縁編みでどれぐらい糸を使うかっていうのはちょっとわからなかったので、今回の、編み方としては、もちろん、ゆったり編んでくださいねっていうふうには、伝えておきたいんですけれども、各目をね、大きめに、特に引き抜き編みって割と目が小さくなりやすいので、意識してゆったりゆったり、大きく編んでください。はい、で、編み方というか編み進め方なんですけれども、このね縁編みでどれだけいるかわからなかったので、まず、1段目鎖編みを180目編みました。180目編んで輪っかにね、輪っかにして、その後その最初に使ってる、2玉ですよね、2本取りなので今1本で編んでいくんですけれども、その1巻き分1個分は全部とりあえずこのね引き抜き編みでキャメルステッチを編みました。それでだいたい14段ぐらいかな、14段ぐらいになったと思うんですけれども、どちらかの糸がなくなる手前までをひたすらずっと、ぐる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 というか往復編みで編みました。その時で14段ぐらいだったので、14段2468等上24、14段だったので、高さとしては7センチから8センチぐらいかなと思います。で、片方のね糸がなくなるまでこの部分を編んだ後に、
個ずつ編んだ後に、一旦余ってる糸はもうちょっと邪魔にならないようにね、クリップか何かで留めてもらって休ませておいて、次の糸ですね、次の糸、新しい2玉を、先にこう、こうなるんですけれども、先にこの縁編みで必要な分編みました。ね、なので一番最初のこの鎖編みですね、鎖編みは、ここを編む分裏山を取っていくのと、この縁編みでここね、向こう側針入れてるんですけれども、2回1本の鎖編みで2箇所糸を入れることになるので、本当にゆったり編まないとちょっときつくなっちゃうかなと思います。でとりあえずこの縁編みを、編み終わってから残った糸を、全て使い切りました。なので、立ち上がりのところってここになるんですけれども、最終的に終わりっていうのはここになっていません。もしここできっちり終わりたいっていう方はちょっとね、糸が余分に余ったりとかするかもしれないんですけれども、ここで終わってもらっていいです。でも私は引き抜き編みってそんなにね段差が目立つ編み方ではないので、もうなくなるまで編みました。で、片方がね、短くなってなくなったところで、残りの方もそんなにたくさんね残ってるわけではないと思うので、ちょっと全部使い切りたいなと思ったので、反対側ですね、反対側の糸端を持ってきて2本取りで編みました。なのでここはね一色になっています。でここがちょうど編み終わりですね。見ればわかるといえばわかるんですけれども、そんなに他の中長編みとか長編みとかほどこうカクッとね段差が出ているわけではないので、私はもうこれで糸をねこんな風にこう輪っかになってますけれども、反対の糸端をここに持ってきて2本取りで編みました。で、そんな風に編んで、高さはねここのね幅はちょっと短いかなと思ったんですけれども、厚みも出ていますし、このひらひらの部分もあるので、こんなもんでいいかなと思っています。なのでこれねもしもっと長さが欲しいわっておっしゃる方は、今回私は2色4玉で編みましたけれども、6玉用意していただいて、この高さを出していただければいいかなと思っています。でもちろんこの縁編みはもういらないって思われる方は縁編みの分も全部こちらにね回していただければ、1玉でだいたい、さっき7センチ8センチぐらいだったので、15センチぐらいの幅にはなるんじゃないかなと思います。はい、もちろんもっとね長く取ってもらってこう輪っかにしないでマフラーにしていただいてもいいかなと思います。はい、で、今回ですねこのね糸ね、去年に尻尾編みのショールを編んだ時はそんなに引っかかりは感じなかったんですけれども、2本取りで編んだのでかなり引っかかっているんですね。だから編み直しはあのされないしないように心がけて、ゆったりめになるべくもほどかなくていいように編んでいただけるといいかなと思います。はい、そしたら実際に、ちょっとね編み方の説明だけなので、まず鎖編みを20目編もうと思います。で模様編みの縁編みの模様が10目1模様になってますので、長さを長くされる短くされるっていう方は10目を基本に、増減してください。で増やされた場合はちょっと糸がねどれだけ必要になるか分かりませんけども、この高さが出せるかどうかは分かりませんけれども、私のようにこう最後編めるところにまで編んでそこで終わりにするっていう編み方をすると、なくなるまで編んでいただければいいかなと思います。でもしそれでねもっと高さを出されたい方は6玉用意していただけるといいと思います。で縁編みをもうされないっていう方はもう実際ね何目編んでいただいてもいいです。この部分だけね参考に編んでいただける方はもうお好きなだけ編んでいただければいいかなと思っています。でこの糸ですね、手に糸をかけてこの
糸の向こう側に針を入れてくるっと回したら、ちょっとここね押さえてもらって引っ掛けて引き抜きます。でこの目はキューッと引き締めます。でかなり糸がね2本取りで編むと鎖編みだけでもほどくのにちょっと引っかかってしまったりがあったので、なるべくねもう編み直しをしなくていいように、次の目もスッと針が入りやすいように大きめ大きめに鎖編みをしていただけると楽かなと思います。でこんな風に、10目ごととか20目ごとにこうマーカーを入れたりしながら180目編んでください。はい、とりあえずね編み方の説明なので、私はとりあえず20目編みました。で20目編んだらこれねこんな風にねじれていないことをこうスーッと試してもらって、最初の裏山に針を入れます。でこの最後のね20編んだこの目は、ちょっと長めにしてもらうといいかなと思います。これで、引き抜きますね。でこれをもう立ち上がりしないので、これを最初の1目で最後の1目っていう風に考えますね。なので、ぐるっと一周回ってきた時に、このね今引き抜いたこの目に、また針を入れて引き抜いてひっくり返して編むということになりますので、これが1目目になります。で、今の時点でわからなくなる方はぐるっとひっくり返して、ここですね、ここが一番最後に編む目になります。はい、これねわからなくなる方はもうマーカーをちょっとね編みづらいかもしれませんけども、マーカーを入れられることをお勧めします。はい、で、ゆったりゆったりなんですけども、最初そのヘアブレンド2本取りで編んでる時ね、引き抜き編みなのでこう針を入れたら引き抜いてきてこのまま抜くんですね。で、ゆったりゆったりめね、せっかくふわっとした糸なのでゆったりめに編んでほしいなと思うんですけれども、こう引き抜いた後にこのね糸を目を大きくしようと思ってこうすると、もうこの時点で、引っかかってこう引き上げられないことが多々あったので、今回私は、裏山に針を入れて引き抜いてきたら、この時点でぐいっと引っ張ってそっと引き抜きました。こんな風にして目を大きく大きく、もう大きく大きくは心の中でつぶやきながら、特に私は引き抜き編みをする時は目がね小さくなりやすい傾向にあるので、大きく大きくっていうのを心がけながら編みました。はい、こんな風に糸を引っ張ってきたら引き抜く前に引き出してそっと引き抜く。こんな風にね目を大きく大きくぐるっと一周180目この裏山を取ってください。はい、くるっと一周編んできてマーカーをつけたここですね、ここが一番最後の裏山になります。で一番最後の目はさらにちょっと長めに取っておいてください。でこれはねちょっとかなり長めに取っておいてもらっても大丈夫です。立ち上がりをしないので立ち上がり込みの次の1目目になるので長めに取っておきます。で引き抜いて、で最初のこのねマーカーをつけたところ、ここに、引き抜くんですけれども、往復編みになるのでひっくり返して今編んできたものの、筋編みのようにね向こう半目に針を入れて編んでいくことになるんですけれども、なのでこう長めにちょっと取ってもらって、この今編んでる糸ですね、今編んでる糸はこっち側手前側ですね、手前側に持ってきたまま、針を抜いてぐるっとひっくり返します。でこのマーカーを入れたところにひっくり返した状態でこう針を入れます。半目だけじゃなくって2目取ってます。2目取って
この最後に編んだ輪っかですね。これを引っ掛けて手前に引き抜いてきます。はい、なのでこの最後のね長めにって言いましたけども、これを長く取っておかないとこの最後の目だけ詰まってしまうことになるの、詰まってしまうというか小さくなってしまうので、長めに取っておいてください。でこれで引き抜きました。で次ね、こちら側に編んでいきますけども、一番最後に編むのは今引き抜いたこの目の向こう半目になります。なのでここにマーカーを入れておきますね。でこれ引き抜いてくるっと次編むんですけれども、今度ぐるっと回ってきて、ここ一番最後を編んだ後にまたくるっとひっくり返して引き抜くのはこの目になるんですね。ここになるんですね。なので長めに取っておきます。長めに取っておかないとここだけねキュッと硬くなってしまうので、長めに取っておいてください。その、引き抜くのと次今みたいにこんな風に引き抜いたところの目の向こう半目が最後に編む目っていうことになるので、長めに取っています。で、マーカーを入れていたところですね。ここ向こう半目ですね。上側の向こう半目に針を入れて、ちょっとぼわっとね長すぎて不格好に見えるかもしれませんけれども、くるっと回ってきた時に、ここに引き抜くことになるので、これぐらいあっても大丈夫です。で向こう半目ですね。向こう半目、この鎖の模様の向こう半目に針を入れて、同じようにずっと引き抜き編みをしていきます。これは普通の毛糸を使ってますけども、エアブレンドはねふわふわとしてるので多少大きすぎてもそんなに気にならないかなと思います。こんな風にまたくるっと一周編んでいきます。はい、同じように最後まで来ました。ここが、最後の目ですね。最後の目は少し大きめに編んだ方がいいので、ちょっと長めに引き出しておきます。はい、で最後の向こう半目に針を入れて、これはかなり長めに引っ張ってください。で、最初ね立ち上がりなしで長い、この頭というんですかね、この頭を引き抜いたところ、ここに向こうから針を入れることになります。なので一旦針を抜いて、この指にかかっている糸は手前、今の段階で手前でぐるっと回して、このマーカーを入れたところですね、ここに針を入れたら、この糸を引っ掛けて引っ張っていきます。はい、こんな風にねこのね最初の一目が引き抜くところになるので、ちょっと大きめに取っておきます。でこの目が今度ぐるっと一周回ってきた時に一番最後に編むところになります。なので向こう半目、一番最後はここですよっていう印ですね。で、この一番最初ですね、もう立ち上がりなしでこの目に向こう半目に針を入れて引き抜きます。なのでまた今度ぐるっと回ってきた時はひっくり返して、この目ですね、この目に引き抜くことになるので、一番最初の目で引き抜く目、ここにもマーカーを入れておきます。もう分かる方は入れなくてもいいんですけれども、そんな風にもう立ち上がりなしで、編んでいきます。でこれを、2本取り2玉ある1玉分ですね、これを編めるところまでも編んでしまいます。同じようにぐるぐるもずっと編んでいってください。で、一旦私は適当に編んでいくのはもうずっと向こう半目になります。向こう半目に針を入れて、編んでいきます。編み始めはねよくわからないかもしれないんですけれども、ずっと編んでいくと
こういった模様になっていきます。はい、で、とりあえず、何段か編んで、ここで糸が終わったとしますよね。そしたらこの糸端はちょっとクリップでも何でもいいんですけれども、邪魔にならないようにだけこうね留めてもらっておいて、この今編んでいっている鎖のこの模様ですね、こうなっていますよね。これと同じようにこの一番最初の鎖編みですね、鎖編みを持ってきます。ひっくり返せばいいんですけど、同じようにこんな風になってますよね。はい、で縁編みはもうどこから始めてもらってもいいです。もうここから始めてもらって分かりやすいっていうのであれば、このね往復向きを変えるところで始めてもらってもいいですし、もうどこで始めてもらってもいいです。はい、で適当なところに、針を入れます。針を入れたらこのね糸を引っ張ってきて1回鎖編み、はい、もちろんね引き締めて最初にね引っ張ってきたのをこう引き締めてもらって新たに立ち上がりをしてもらってももうどちらでも構いません。最初は細編みです。で引き抜いて、私はもう立ち上がりはこれで立ち上がりの代わりとします。で細編みなんですけれども、今引き抜いたところ、これが1目めになります。これを飛ばしちゃうと1目足りなくなってしまうので、今引き抜いたところに針を入れて細編み、ここですね、ここが最初の頭になります。細編みの頭ですね。で次の目には中長編み、全部向こう半目を取っています。向こう半目に見えると言いますかね。で中長編みの次は長編み、長編みの次は長々編みなので2回針に糸をかけました。同じように、2本ずつですね、針にかかっている2本ずつ1回2回3回でします。抜きました。でそしたら今度は針に糸を2回かけて長々編みを編むんですけれども、今編んだところから123、4つ目に針を入れて長々編みを編みます。はい、でこんな風になりました。で長々編みを編んだら、ここから鎖を1、2、3目編んだら、この長々編みに長編みを5目編み入れます。1回ですね。2回、3回、4回、5回、ふわっとしたいので、そんなにキツキツぴっちりじゃなくてもね大丈夫かなと思います。今こんな形になっています。で次なんですけれども、今編んだところですね、長々編みを編み入れたところから123、3つ目ですね。3つ目、私はここになるんですけれども、3つ目に細編みです。細編みをします。はい、こんな風になります。この細編みっていうのはこの一番最初の細編みになります。なので、細編みから12345678910、11目目がこのね最初の細編みになります。というわけで、模様自体は10目1模様になっています。で細編みを編んだので、次はまた中長編みですね。中長編み編んで、長編みを編んで、長編みを編んで、長々編み2回糸をかけて長々編み、1回2回3回で長々編みで、長々編みを編んだらもう一度長々編みをするので、2回針に糸をかけて
123ですよ。根元は入れないで、今長々編みを編んだところは入れないで、次の目から数えて123、4つ目、4つ目に長々編みを編み入れます。123、4つ目ですね。4つ目に編み入れます。長々編みを編み入れたらこんな形になってるので、ここから鎖を123、3目入れたら、この長々編み、この間ですね、ここに長編みを5目。もちろんね、もっとぴっしりしたい、ちょっと長々編みのね、長さが人それぞれちょっと長さが変わってきちゃうかなと思うんですけれども、その辺はね、ちょっときつめに編んで調整されるとか、6目長編みをここに編み入れてもらってもいいかなと思います。その辺のね、誤差で最終的にね、何段ここですね、ここが編めるかっていうのは変わってくると思うんですけれども、そんなに差は出ないと思います。1、2、3のあと1目。はい、で編んだら、最初の目ですね、最初の目に引き抜くことになります。これぐるっと一周、10目でね、編んだことになります。ここちょっと私1目間違ってますね。ちょっと編み直しました。はい、で、間1、2、3、3つ目が最初の細編みの頭になる、細編みになるので、ここに、引き抜きます。はい、で引き抜いたら、ここからこのまま鎖を1、2、3目しますね。鎖を3目して、また長々編みをするんですけれども、今度の長々編みは、この今編んだこの指が出てるところ、ここに編み入れます。長々編みをここに編み入れます。はい、そしたらまた鎖を1、2、3、3編んで、長編みをこの今編んだ長々編みのところに、5目編み入れます。2、3、4、5、はい、5目編んだら前の段で同じようにこうね、ここに編み入れたところ、この立ち上がりの3目のところ、もうここ鎖3目と長編みですね、この間でいいです。ここに針を入れて引き抜きます。はい、引き抜いたらまたちょっとね、ゆとりを持って大きめに、この5目ですね、長編み5目の頭に引き抜き編みをします。3つ目、4つ目、このね、前の段のこの長編みの頭よりこの今編んでる引き抜き編みが小さくなるとこうクシュッとなってしまうので、なるべくゆったりめですね、ゆったりめに編んでください。で、長編みの玉、はい、でこの今編んでる引き抜き編みはもう普通にね、向こうはめじゃなくって、この上2つ2本ですね、ここに針を入れて編んでいます。向こう半目にしてません。これもお好みで全然構わないんですけども、はい、編んでます。で、長編みの頭に5目引き抜き編みを編んだら、次一番最初の細編みですね、細編みの頭まで引き抜き編みをします。なのでここは引き抜き編みを6目したような感じになります。で、引き抜き編み、細編みの頭の上に引き抜き編みをしたら、また鎖1、2、3、3目で立ち上がって、長々編みをここですね、ここに
編み入れます。長々編みを編み入れたら、また鎖1、2、3編んで長編みをここですね、ここにまた5目編み入れます。あと2つ。で、長編みが終わったら、この鎖3目で立ち上がってるところと長編みの間、ここにも針を入れてもらって引き抜いて、ゆったりめに引き抜き編みを編みます。そんな風にずっとぐるっと一周編んでいくと、5目分編んで、最初のね、細編み1目の上のところまで来るので、もうここはここに入れてもらってもいいですし、不格好になるなと思ったら、不格好にならないところにこう針を入れて引き抜いて、これで、縁編みが終わりになります。はい、こんな風な形になっています。こうですね。はい、こんな風にぐるっと編んだのがこの形になります。で、ここでも糸を切ってもらって、で、切ってもらって、さっきね、途中で糸が終わってしまったところ、ここにこの今縁編みを編んだ残りの糸をつないで、この糸を最後まで編み切る。で、どちらか片方が短くなってしまうと思うので、そしたらもうそれは置いておいて、残ってる糸ですね、残ってる糸の反対、玉糸の方の糸端をここに持ってきて、強引に2本にして編んでいきます。で、そうするとあまり糸が出ないかなと思うので、そんな風に編みました。なのでかなりね、ちょっとアバウトな編み方になるかな、何段で何目きっちりっていう風な形ではないんですけれども、それぐらいがストレスたまらなくて編めていいんじゃないかなと思います。あんまりきっちりしちゃうとこう同じようにできない時にちょっとストレスって感じるじゃないですか。なので人それぞれその人のね編み方で合わせてもらったらいいですよという感じで楽しんで編んでもらえればいいかなと思っています。で、さっきね、伝えるのを忘れたんですけれども、こちらは2色4玉ですね。2色4玉で縁編みで縁ありで編んだものがこちらで、15、6センチぐらい伸びるのでね、15、6センチすごく伸ばしたらもう20センチぐらいになっちゃうので、その辺も適当という感じで、180目ね、最初に編んで、ここは180目1周あるんですけれども、1周ぐるっとの長さが、そうですね、半分で測ってみると、半分がだいたい66センチぐらいなので、130センチから135、40、それぐらいの長さになるかなと思います。で、これを、巻き方はね、いろいろあると思うんですけれども、いい感じに、このね、縁が出るように、こうくるっと回してもらって、こちらがね首元に出てもいいですし、回し方を変えてこちら側にね来るようにしてもらってもいいですし、このね高さは短いんですけれども、多少このひだが肩にペット当たるので、肩の上ぐらいまではこの長さでも十分あったかいかなと思います。でね、首元にねこの縁が来ても可愛いかなと思うので、ぜひ縁編みでね一度編んでみられてください。ちょっとね変
変な動画になったかなと思うんですけれども、最後まで、見ていただいてありがとうございます。チャンネル登録とか高評価いただけると嬉しいです。はい、どうでしょうか。でこちらもね、糸他にも色があるので思い切ってねこの色とこの色っていうような色を合わせてみられてもいい感じにね、落ち着いたいい感じに編み上がるのではないかなと思います。私もねちょっとこのシーグリーンっていう色だけだとちょっと明るすぎるかなと思ってこのオータムをね入れてみたんですけれども、まあまあいい感じに仕上がったかなと思っています。